今日はお待ちかね。待ってない誰も。お待ちかねの Hear the birds and see the sun。 この食べ比べをしたいと思います。 Side by side our fears are done。 そう、この間ね、こっちタイガーシュガー。 All the good times just begun。Let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.See the moon side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have. Let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right.はい、こんにちは。今日は2月21日日曜日です。ちょっとね、日曜日なので朝から大掃除、なんか急にスイッチが入っちゃって大掃除しまくって、ネットフィリックス今見てるアメリカのドラマの続きが公開されたので、それずっと見てました。なので今日は散歩にまだ行ってません。ちょっとこれから近所だけ行こうかなと思ってます。今日はお待ちかね、待ってない誰も、お待ちかねのこのタピオカアイスの食べ比べをしたいと思います。そう、この間ね、こっちタイガーシュガーのやったと思うんですけど、それから私何度も買っちゃってる。やっぱりね、タイガーシュガーめちゃくちゃ好きです。ほんと美味しいよこれ。このまま4個で999、だいたい10ドルぐらいします。でもそれでも買っちゃう。でこっちはあれ、なんて読むんだったっけ。これ皆さん結構日本、海外在住の日本人の方の間ね、すごい人気らしくて、結構紹介してるのを見ました。はい。でこれを私、その値段が安いところで買うっていうのが趣味なぐらいめちゃくちゃ見て回るんですね。でこれ大体の K マート、コリアンタウンとかで買うと1箱大体1000ぐらいするんですよ。1000円ぐらい、1000じゃない、1000ドル、1000円ぐらい、1000円ちょっとぐらいするんですけど、私は中国の中華系のスーパーで見つけました。2箱で11ドル、めっちゃ安くない？ということはつまり550円ぐらい1箱、めちゃくちゃ安いと思って買ってみたんです。で中身はこんな感じで、ちょっと小さめかな、このタイガーシュガーのと比べると。こんな感じでね、食べてみたんです。あ、だいぶちっちゃいね、こうやって比べたら。そう、食べてみたんですよ。そしたらさ、結構みんな美味しいってすごく絶賛してたんですけど、私的にちょっと全然残念でした。なんかこのタピオカがまずなんか餅みたいで、そのいい意味でもちもちじゃなくてパサッみたいな、パサッパサッパサッみたいな。こっちのタイガーシュガーは結構弾力があって本当に美味しい、タピオカが。でもなんかこっちすごい安いチープみたいな味がして、ちょっと私は好きじゃなかったなっていう感想を持ちました。ちょっと開けてみようか。そうで、今8本もあるんですけど、なかなか減らないっていうね、そういう事態が。あれ、ちょっと固まっちゃってる。まあこんな感じでタイガーシュガーとあんま変わらないんですけど、タピオカが全然違う。黒糖味、
かね、タピオカじゃないんです。なんかこんなこと言ったらひどいかもしれないけど、ほんとなんかお餅、なんていうのかな、お餅、餅っていう表現がちょっと安い餅みたいな、あ、なんか駄菓子でピンクとか緑とかなんかこういうキューブのやつありませんでした、プラスチックに入ったこんなちっちゃいの、なんかあのお餅の味がする、あんまり好きじゃないかなっていう感じです。やっぱり私はね、タイガーシュガーの、私は確実に買うならこっちのタイガーシュガーがおすすめです。はい、皆さんぜひぜひね、買ってみてください。そんな感じかな、ちょっとこれ後で、ちょっと今寒いので食べます、お部屋で。じゃあ何の音、じゃあそんな感じでちょっと近所お散歩してきます。またね、また明日、バイバーイ。